結構単攻略1ヶ月間がっつりやったら結構もう点数がもう例えば8割とかで安定したって結構いますよ実は。短期攻略結構優秀ですよねこれは。あれ、はい、時間制限が数学とかめちゃめちゃ鬼だから。武田塾チャンネル。ハッピーハロウィン。ハッピーハロウィンですね。ハッピーお盆な感じの。いやもうハロウィンとか言ってる場合じゃないですよ本当。もう受験はもう目の前ですよ本当に。勝手にやっといて何を言っているのかよくわからないけど。いやもうこっから本当にもうね、もうセンター対策だったりとか、センタープレーがあったりとか模試があったりとか、かぼちゃのお化けよりよっぽど恐ろしいものがいっぱいやってきますね。いや本当来ますよ、はい、本当にもうそんな受験生の悩みに答える、この番組は受験相談 SOS。ヤミ先生、はい、今回の質問は何ですか。今回の質問はですね、うん、センター対策開始の理想は11月と言ってましたが、うんうん、11月からセンター過去問や実践問題集を始めるという意味でしょうか、うんうん、11月から数学や物理の短期攻略を始めても遅くないでしょうかと。なるほど、はい、まあ、これは過去問や実践演習を、はい、問題集を始める時期ですね。そうですね、センター対策を始めるっていうかセンターの、まあ、実際の問題集を始めるってことですね、はいはい、だから、うん、短期攻略とかを11月からやるとちょっと遅いかなとはやっぱり、うんうんうん、思いますね。そうですね、うん、いやまあ最悪ね、うん、そこからやっても終わりっていうから、はい、まあ、いいっちゃいいんだけど、うん、まあ、でもやっぱちょっと時間的には厳しいかなとは思いますよね。そうですね、うん、まあ始められるんだったら早い方がもちろんいいに越したことないですけどね、うん、その僕がいる校舎とかでもその結構単攻略1ヶ月間がっつりやったら結構もう点数がもう例えば8割とかで安定したって子も結構いますよ実は。短期攻略結構優秀ですよねこれは。あれ、はい、時間制限が数学とかめちゃめちゃ鬼だから、うん、あの通りにやれたら相当点は取れるんですよ、ね、そうすごい本当に短期攻略しっかりやってくれた子は僕多分伸びてない子ほとんどいないんじゃないかなってぐらい。ただやっぱでも実際本番受けてみるとっていうのはやっぱあるから、うんうんうん、そうなるとやっぱそのセンターの実践問題集とか あとは模試、うん、でガチンコでやるっていうタイミングがないといけないから、うんうん、これ11月から短期攻略やっちゃうと短期攻略やってる最中にセンタープレーが来ちゃうんですよ、うん、そうですね、うん、まあ、センタープレーで結果出したいのは9月とか遅くて10月11月には一旦短期攻略、うん、一周は終わっててほしいよね。そうですね、でも一周でもちょっとあれですよね、うん、その後やり込みつつ、うん、実践問題集やって、うん、プレーを受けるみたいな流れがまあいいかなと。特に、ね、うん、センターだけの科目ならまだいいけど、はい、ね、2次でも使われてる科目とかだったら ね、 そうですね、やっぱ早めにやっておくに越したことはないかなと、うん、まあ、あとあの、まあ、センターの例えばそのなんかセンターこれだけみたいな教科書みたいな実践あのなんだろう実況中継みたいな一冊読んでその後なんか過去問やってもいいと思うんですけど、僕はなんか ああいう短期攻略とか要はあの全範囲がそのしっかり網羅的に載ってるセンター系の問題集、うん、あの例えば河合塾で言うとセンターマーク基礎問題集の、まあ、日本史とか世界史とか、やっぱああいうの一冊挟むとその後はかなりやりやすいかなって。センターマークは要点だな、マーク式だな、マーク式基礎問題集センターマークあとはその過去問がそのジャンルごとにまとまって、はい、あの山川のセンター試験の道とか、うん、そう、うん、ああいうのいいっすよね。なんかテーマでまとまってる全範囲ちゃんとなんか復習できるんで、うんうん、ああいうのも挟むと結構いいと思うんですね。そうですね、うん、なので、ね、本当に1回の過去問とか実践でどれだけ取れるかっていうのの前に、うん、同じようなレベルもしくは若干簡単ぐらいで練習できるものがあるといいかな、うんうん、そうですね、うん、ただそれやってから過去問って考えるとやっぱ過去問はなんだかんだ1ヶ月ぐらいは使うから過去問やんなきゃいけない、うん、プレを本番想定するなら11月から実践演習に入りたいから、うん、その前に短期攻略とかは終わらせたい、10月中には終わらせたいと。そうですね、はい、はい、そこまでやってくれたら結構いいんじゃないかなと、うん、はい、思いますね。まあ、全部が間に合わなくてもできれば特に時間かかる数学なんかは早い段階で仕上げておきたいかなと思いますね、うん、はい、はい、ね、はい、今回は以上です、はい、武田塾では全国の校舎で受験相談受け付けております。お申し込みこちらから最寄りの校舎探してみてください。そしてですね、私中森が宿題のペース管理をして生放送でその結果を読み上げるスタジオコース毎週火曜日やっております。詳細こちらからよかったら見てみてください。そして武田塾チャンネルですね、チャンネル登録募集しております。よかったら登録をお願いします。